さんこんにちは、ハンバーガーです。僕以前にくしゃみ20秒で出せるのかチャレンジっていう動画出したじゃないですか。で、あれで成功したので、もう10秒でいけんじゃないかなと思って、今回はくしゃみ10秒で出せるのかチャレンジやっていきたいと思います。これで10秒でね、回まで測ってやっていきたいと思います。いくよ。本気出しますか。スタート。くそ、無理でした、普通に。すいません。生きってました。生きれたかと思ったんですけど、やばい、なんか、泣き目になってる。すいません、生きってました。心配したけど、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。さよなら、すいませんでした。